魔族と人間の間に生まれた少女ソニアは、閉ざされた心が癒されることもないまま、悲しい兄弟の戦いの中で散ってゆく。ゆっくりと開かれた闇の王城ベルゼリア城の門の前で、誰もが言葉少なだった。ともローガの無言の悲しみを心に感じながら、エルウィンは打倒ボーゼルを深く心に誓うのである。力の高まりを感じる。
凍てつき閉ざされた少女の心は愛の愛により癒された。それは魔族と人間の新しい架け橋になるのかもしれない。だが人間と魔族が共存するためにも、自分のために全ての命を利用するボーゼルだけは倒さねばならない。ついにベルゼリア城の門は開かれた。ソニアを仲間に加えた一同はボーゼルにとどめを刺すべく城の内部へと足を進める。